19歳になるんかな。はい、19歳の抱負は、はい、19歳ってみんな高校卒業してるじゃないですか。もうなんだ専門学校だったり大学だったり、うちまだ卒業してないんですけど、まあ永遠の JK ってことで、まあ大人っぽくいこうかなって思うけど、まだ JK らしく弾けたいと思います。よろしくお願いします。本当に長い時間ありがとうございました。楽しかったです。以上、私たちラジオ女子のまだなんと最後のサプライズは大阪にあるものすごい有名なテーマパークからヌーピーさんがやってらっしゃっています。どうぞ。プライベートでヌーピーさんがいらっしゃっておりますので、写真撮影はご勘弁くださいませ。撮影の方は禁止とさせていただいております。やば手紙って書いてあるし、ヌーピーさんからのお手紙がございますので、はい、ちょっとスヌーピー緊張してる。こんな緊張したスヌーピー初めて見たけどな。ヌーピーあ、はい、わかりました。頑張ってください。頑張ってください。そんだけ長くて何も書いてないの。手紙の方お願いします。